う。こっちでこれありがとう、変な人。はっしゅはっしゅはっしゅはい。にゃっほー。仕事をする活力。よかった。はっしゅはっしゅあ、くしゃみした。あ、痛い。いやごめん、今日くしゃみ配信するかもしらん。ガシしそう。テトラさん食べ物くれ。マップはい、マイフレンド偽造。ムズムズするな。どこいんの？あ、ここにいる。めっちゃ離れとうやん。めっちゃ離れとう。あ、お茶さんこんばんは。ごめん、今日めちゃめちゃやばい、めっちゃくしゃみ出る。マジでごめん、今日本当にくしゃみが止まらない日だ。なんだろう、急にくしゃみ出る。ファストトラベルって何これ？いけんのかな？ハクションは本当に音量ごめんなさい。